皆さんこんにちは。指導員の渡辺健生です。皆さんいかがお過ごしでしょうかね。最近爽やかな季節になってきて、いよいよ夏が近づいてくるのかなという陽気になってきましたね。さあ今日はですね、指導員と一緒に歌っていきましょう。今日は、シングポップス1からですね、コレクション2の2曲目、飛行機雲を歌っていきたいと思います。ページは33ページです。ね、ユーミンの代表作、ね、ジブリ映画の風立ちぬの主題歌として有名な曲ですけれども、私もこの曲聴くとなんか空を遠く見つめたくなるような、気持ちになったりしますね。はい、ということでそれでは皆さんと一緒に歌っていきたいと思います。それではどうぞ。あの子の